皆様おはようございます。12月の28日午前9時2分を回ったところでございます。ビットマン TV のお時間でございます。このチャンネルではですね、仮想通貨関連の最新重要ニュースや、あとはチャート分析を通しまして、皆様の資産を10倍100倍1000倍にするようなお手伝いをさせていただきたいと思っておりますので、ぜひともチャンネル登録よろしくお願いいたします。はーい、それではですね、本日火曜日の第1部のね、配信を行っていきたいと思いますけれども、今ね、皆様にご覧いただいているのが、私ビットマン TV の、Twitter の方になっております。今ね、フォロワー様が、ね、5000名を様を超えまして、5034フォロワー様がいるような、ものすごくね、ツイッターの方も大きくなってきております。本当にね、ありがとうございます。そして今こちらの一番上、こちらに、載っているのが、昨日の第2部の、が終わった後に、メンタルマネージャーがうちに来てね、抽選しようぜ、抽選しようぜと、LINE の抽選しようぜということで、抽選をした結果、このね、生らラー油3点セット、2名の方にね、当選するというものでございましたけども、こちらが、トーヤさん、でいいんでしょうかね。と、あとは、ラテ、ちゃんでございますね。このお二方が、ラー油セットが当選したということで、ぜひとも、今年2021年から2022年にかけての、年越しはね、ラー油で行ってみましょうということで、ぜひともよろしくお願いいたします。はい、こちらは一応ね、ソウルマンの方からね、送ってもらうような形になりますので、どれぐらいでしょうかね。今日中に、住所とね、電話番号も必要になりますので、宅急便で送るって言ってたかな。電話番号も必要になりますので、電話番号ね、もし添付していないんであればよろしくお願いいたします。はい。ですから、年内にね、届けばいいんでしょうけれども、どうでございましょうか。もしかしたらね、年明けになるかもしれませんけども、こちらをね、よろしくお願いいたします。とにかく当たった方、おめでとうございますということで、ぜひともぜひとも、ラー油を楽しんでみてください。よろしくお願いいたします。はい。そして、今日の内容なんでございますけども、私、ビットマン TV、はい、この収録がね、終わり次第、仕事にね、ブリブリっと、昨日も、例のごとくお尻をね、突き出して、仕事場に向かったわけでございますけれども、今日もね、こちら、収録が終わり次第、お尻をブリブリブリっとね、こうね、突き出して、仕事に向かっていかないといけないということでございますので、ここはね、よろしくお願いいたします。ですから、ちょっとね、年末、マジで、忙しい状況になっておりますので、皆様にはね、ちょっとご迷惑をね、おかけしているような状況にはなっているかなと思いますけどもね、ここはご了承ください。申し訳ございません。ですから、内容が重要ニュースがお一つ。そして、チャート分析が、ビットコイン、イーサリアム、そして、リップルですね、リップル。そして、エーダコイン。そして、最後締めくるのは、キープ。キープで行ってみたいと思いますので、皆様、火曜日の第1部の配信、ぜひとも、ぜひとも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 楽しんで、ご視聴なさってみてください。よろしくお願いいたします。レッグアウト、お願いいたします。お願いいたします。いきまーす。いっちゃいまーす。はい。まずは、お一つ目でございますね。重要ニュース。こちら。皆様の好きそうな。私も大好きです。こういうの。はい。見てみましょう。いきまーす。ビットコイン価格は、放物線上に、33万ドルを達成可能ということで、アナリストの方がね、今日の、朝のニュースで出てきておりました。いきましょう。ビットコインは、2022年5月までに、33万3000ドルの大台をね、狙えるとの新たな予測が出ていますと。で、取引プラットフォームの、ディセントレイダーの共同創設者である、フィリブ、氏は、はい、12月の27日に価格予測を更新いたしまして、来年のビットコイン価格の動きにね、関する結論を導き出したと。で、同氏の予測は正確なことで知られておりますよ、ということですね。で、行きましょう。アナリスト。はい。2022年の強気トレンドには、仮想通貨が足りない。どういうことなのか言ってみましょう。2021年を通して、ほぼ想定通りに動いた、ドル建てのビットコインは、条件が同じであれば、はい。今後6ヶ月で大きな利益を上げることができるようだと。で、FRB は来年2回のね、利上げを行う構えだが、指揮者はこれらは織り込み済みだろうと言うと。で、フィリブ氏は、はい、フィボナッチ数列と過去の利上げサイクルにおける、過去の、値動きを分析いたしまして、FRB 当局が利上げを抑制した場合、はい、ビットコインは30万ドルを超えて、急騰する可能性があると述べておりますよ、ということです。もう30万ドルってもうね、確実にお祭りが始まりますよ。確実でございます。10万ドルを超えた瞬間に、多分ですけれども、フェスティバル開催をね、するかなというふうに思いますので、ここは楽しみでございましょう。で、行きましょう。パラボリックに、そこに達するには、はい、おそらく FRB が利上げできず、インフレが高まり、ビットコインの安全への逃避につながるというパーフェクトストームが必要だろう。というふうに、彼はコインテレグラフに語っておりますよ、ということですね。で、2018年12月、ドル建てビットコインが3100ドルで底打ちした際に、ツイッターに投稿された添付のチャートは、
その後の値動きがいかに予測通りに動いているかを示していると。で、価格はまさに予測された通りだというふうに、このフィリブ氏は、ツイッターのフォロワーに語ったということですね。で、2022年に起こることに対して、あなたたちは十分な仮想通貨を持っていないというふうに言っております。で、行きましょうか。突飛な主張のように聞こえるが、はい、このようなシナリオは少なくともテクニカル的にはそれほど突飛な話ではないと。で、より多くの指標が、上方向へのブレイクアウトを要求するようになり、その兆候はすでにね、市場に浸透しておりますよということですね。で、例えば12月の27日、はい、ドル建てビットコインは6週間ぶりに重要な200日移動平均線の上で、4時間足ロウソクを終えたと。で、上昇トレンドが、同じ足取りを示したのは、現在の市場最高値6万9000ドルを生み出した上昇の始まりである9月下旬が最後だということでございますね。はい、で、行きましょう、株価は大きく上昇する可能性、はい、マクロの動きについては、たとえ金利がね、予想通り上昇したとしても、アメリカドルが冷え込む中で、はい、株式にも明るい未来がね、待っているとコメンテーターは主張していると。で、投資ニュースレター、リベルキャピタリストプロを発行するジョージ・ギャモン氏は、2021年の最終週が始まると明るい表情になったということですね。行きましょう。パンデミックの終焉という物語が続くので、今後2、3ヶ月で、はい、株式市場がね、大きく上昇するのを見ることができるだろうというふうに予想しましたと。で、これは FRB が、QE0 の後に金利を上げるための、援護射撃になると。で、市場は経済が壊滅したことを消化認識し、金利上昇の影響を見た後、ダウンサイドは大きくなる可能性があるということでございますね。で、行きましょうか。で、このようなシナリオにおけるビットコインへの影響は、はい、株式との相関関係やギャモン氏が示唆するような急激な下降から、2020年3月のような形で、リバウンドできるかどうかにかかっておりますよということでございますね。まあ、こういった形でね、価格予想が、まあ、30万ドルに、まあ、行くんじゃないかと、狙えるんじゃないか、だから来年の5月までにね、狙えるんじゃないかということで、一応ね、まあ、予想しているアナリストの方がいますよということで、ここはね、まあ、お耳の奥に、パチリとね、収納しておいてもいいんじゃないかなというふうには感じております。まあ、価格予想はね、予想にしか過ぎないので、あまりね、100% ね、信用するというのも、まあ、どうかなと思いますけれども、まあ、一応ね、まあ、目標価格はそこ、ただ、まあ、落ちてこないとは言っていませんので、だから、こっから、もう5万ドル割れ込まずにさ、33万ドルを目指していきますというのはね、ちょっとあまりにも楽観視しすぎなのかなと思いますので、まあ上げ下げをしながら徐々にね、まあ上がっていくでしょうと。でも、まあその33万ドルというものすごく高い金額、を目指す前にね、やっぱり市場最高値の6万9000ドルであるとか、あとはね、もう10万ドル、この壁をね、やっぱり、いかに早い段階で突破できるかがかなり重要なね、ところになるでしょう。ただ、10万ドルを超えていければ、まあものすごいね、FOMO がね、まあいわゆる置いてけぼりの恐怖っていうやつですよ。これが起こる可能性がありますので、ここに対するね、期待感を持っていきたいですし、やっぱり今年来年、あとは次の半減期が2024年にありますから、そこのタイミングでどういった形になっていくのか、ここはね、本当に期待をしていきたいところでございます。で、来年に関して言うと ETF、アメリカの方でね、ビットコインの現物の ETF が承認される可能性も、やっぱりここはね、なきにしもあらずなので、こういうところがね、承認されていければ、現実的にはあるんじゃないかなって感じがね、私自身も、まあ、10万ドル超えはね、まあ、してほしいかなと、まあ、あるような気がしますけれども、ETF がね、承認されればでございますよ。その後の状況がね、どのレベルまで上がっていくのか、まあ、いろんな方が予想しておりますけれども、こういった、20万ドル30万ドルというね、ところを狙って、上昇していくのかどうか、ここはねやっぱり注目にね値するところでございましょう。よろしくお願いいたします。はい、それでしたら本日の重要ニュースはお一つでございましたけれども、以上となります。そしていきましょう。本日のチャート分析、パパプーパパプーパパプー、いや、お願いいたします、お願いいたします。いきます、いっちゃいます。はい、まずはこちらちょっと飲ませてくださいね。ちょっと落ちてきましたね、ビットコインがね。はい、行きましょう。はい。ビットコインなんでございますけれども、ただいまの価格が、5万と545ドル付近をね、推移しているような形になっております。で、一応ね、昨日も週足を見たんですけども、週足はね、最高の状態でございますね。はい。下落基調からの包み陽線が出ております。はい。全、
週、前々週の、陰線をすべてね、クリアするように、陽線が、陰線を包み込む包み陽線が出ておりますので、相場転換がね、まあ週足レベルで言うと期待がね、持てるような状況にはなっておるでしょう。んで、今日、はい、日足を見ていきたいというふうに思いますけれども、ちょっとシンプルな形でね、仕上げました。まだ、一応ね、一旦下落チャンネルを、広い範囲で描いていたんですけど、そこをね、クリアしてきたので、一応高値を結んだラインだけは残した状態で、ちょっとシンプルな形で。で、ちょっと雲をね、消しておきましょう。ちょっと見にくいのでね。雲を消していきますと、こういった形。日足レベルでの短期の移動平均線を、ちょっとこうね、割れ込んでいるような状況になりますので、一旦のね、ちょっと調整が、入ってくる可能性がありますので、ここは注意をしておきたい。で、昨日ね、夜中に結構グリッと上げてきましたよね。そうなんですよ。5万2000ドルをね、超えてきたような形だったんでございますけれども、やっぱり5万2000ドルというのは、この、大幅下落からの戻りでの高い、金額、ですよね。ここをつけているところがちょうど5万2000ドル。ここでの、まあ、頭の抑え、ね、ラインになった。そして、あとはこの右上がりのね、黒いラインがあるんでございますけども、これは何ぞやと、いうふうな形。これは、直近でいうところの、ここ、サポートラインとしてね、こう機能をしていたところでございます。ここを割り込んでからちょっと様相が悪くなってからの、またね、ぐーっと、安値をぐーっと切り上げていたような状況だったんでございますけれども、ポーンとね、やっぱり、4時間足レベルの長期の移動平均線を超えて、まあ、昨日多分言ってましたよね。5万と1000、昨日言ってたのは5万1200ドルとか、その付近を超えていければ、5万2000ドルぐらいまで、このサポートラインの裏タッチぐらいまでは上がってくるんじゃないんですかというふうに言っていたら、ちょうどその裏タッチで押されて今ずるっと落ちてきましたので、このフェーズがね、まあ、短い時間軸ですけれども、取れた方は、まあ、1万あたりどれぐらいでございましょうか。1万あたりそれでも1000ドルぐらいですよね。長期の移動平均線に乗った後でございましょうから、800ドルぐらいですか？800ドルぐらいの利益が取れた方いたんじゃないかなというふうに思いますけれども、まあそこでね、手締まって。まあ良かったでしょうと。で、言っていたのは、短期の移動平均線を割れ込んだらね、まあ利食いをしていくのがいいでしょうというふうに言っていたので、まあここがね、うまく、できたかどうか、ちょっとそこがね、気になるところなんでございますけども、まあかなりね、短い、利幅、かなり小さい利幅での動きになりますので、ちょっとね、こう、もたついて、ストレスのね、かかる相場には今ちょっとなっておりますけれども、そこはね、まあ致し方ないだろうと。で、今、重要な、いいですか、4時間足レベルでも見ていただいたらわかるように、移動平均線をね、すべてね、逆にもう下に割ってしまったんですよね。下落の勢いのままずると割れ込んでしまいましたので、ちょっと今ね、短期的には下目線。で、ここ、4時間足レベルの強気雲の上端値が 49,150 ドル付近にいますから、この付近までの下落はね、ちょっと想定をね、しておいてくださいということで、意識しておいてください。OK ですか？49,100 から200ドルぐらいまでの落ちはちょっと、昨日のちょっと強いね、上昇とは反面、ちょっと今日一日はあまりよろしくない相場が、起こる可能性がありますので、値動きが起こる可能性がありますので、ここは注意をしておきましょう。はい。で、もう一回日足に戻りますけれども、日足レベルでいくと、まあどうでございましょうかね。ちょっとごめんなさい。雲をもう一回消しておきましょうか。まあ中期の移動平均線と長期がね、やっぱり4万、どうしよう、8600ドル。そして4万7500ドル付近。で、その下に青いラインが4万7000ドルというところが待ち構えておりますので、ある程度落ちてきた時の、4時間足レベルの雲の上端値、4万9200ドル付近で支えが入らなければ、ちょっとずるずると落ちてきてね、まあちょっと細かくはなりますけども、この3つのライン上のどこかで、ある程度反発はしてくるんじゃないかなと思いますので、もしね、短期的にちょっと勝負をしていこうかなと思う方であっても、4万7000ドルはある程度硬くね、機能はしてくるんじゃないかなと思いますので、4万9200、4万8600、そして4万7000、まあ、700ドル付近、ここでの3分割でのロングをね、反発狙いでしていってもいいんじゃないかなという感じがいたしております。もともと一つで入れておくべき、入れておく予定だったものを、まあ、3分割ぐらいで薄めていければ、ある程度ね、落ちてきても、下で待ち構えられるような形になるかなと思いますので、ここはね、よろしくお願いいたします。で、上に、ま、ちょっと細かいやり取りですけどね。で、最終的にはやっぱり、この4万7700ドル、この200日の移動平均線、はい、ここの長期の移動平均線はやっぱり守ってほしいので、4万7700ぐらいで、最終の、反発狙いの、ロングインは、まあ、ありなんじゃないかなと、ちょっとした小幅でございましょうけどもね。その際は反発してきた場合は、やっぱり雲中にもう突入はしておりますので、雲中突入はしておりますので、まあ、でも細かいですもんね。上にブレイクすることを期待して、そうですね。下にまあ割れ込んでしまう。まあだから反発狙いでいくとまあどうでございましょうかね。
まあでも4万7千ドルをね、ある程度固い、値打ちとして守ってはいるので、ちょっとね、玉量を薄めて、ある程度ちょっと長く持っていく、スイングレベルで持っていってもいいかもねっていう感じがね、いたしております。はい。ここまでずるずると落ちてきた場合はですよ、4万7千ドルぐらいまで落ちてきた場合は、まあ、さっき言った値打ちですよね。まあ、そこでの細かい、ロングインをするのが嫌な方は、もう最終ここまでずるっと落ちてくることを想定して、4万7千ドルでの反発狙いでのロングインをね、差し値を入れておいても、いいんじゃないかなというふうに思いますので、ここはね、よろしくお願いいたします。まあ、どっちかですよね。分割エントリーで4万7千まで落ちてこねえだろうと思う方は、分割でポンポンポンと差しのね、入れておいて反発を狙っていく。で、広い時間軸で見ておいてもいいかなと思いますので、5万3千ドルあたりをちょっとこうね、狙っていって、見てもいいんじゃないかなと。で、4万7千ドルを逆に下に割れ込んでしまったら、もう損切りをね、していくのがベスト。まあ、多分平均取得単価が4万8千、それこそ500ドルぐらいになるんじゃないかなと思いますので、まあちょっと1枚あたり1500ドルぐらいのね、損失にはなるんでございますけれども、4万7000ドルを割れ込むと、実践として、ゼロゼロとやっぱり落ちてくる可能性、これはゼロではないので、やっぱりそこは損切りしておくべきでしょうということでね、よろしくお願いします。もしくは、4万7000ドルがある程度底堅いだろうというふうなね、形で思っている方がいるんであれば、まあ私も結構そっちタイプかな。4万7000ドルは、ある程度固く、意識はされてくるんじゃないかなと思っている方でございます。ですから、そこでのね、ちょっと反発を狙って、まあ、長期の移動平均線もちょうどありますから、ここ付近での反発狙いでロングインを、一発してみて、からの5万3000ドルをね、広い時間軸内で狙っていくみたいな形でしていくのが、まあ、いいんじゃないかな、というふうに感じておりますので、ここはね、よろしくお願いいたします。はい。で、あとは、まあ、だから、4万7000から5万3000ドルの間での動きが、まあ、ある程度ね、起こってくるんじゃないか。で、5万3000ドル上にブレイクしてくれば、またまた、強いね、動きが出てくるでしょうと。次は5万5000ドル。そしてその上の5万5000ドル抜ければ、5万8000ドルというところが最後の壁になりますので、ここを抜け切れば、上昇相場も、強気相場がね、再開いたしました。おそらくアーテーハーを、史上最高のね、史上最高値を狙うような、6万ドルを超えていって、史上最高値を狙うような動きにはなってくるんじゃないかな、ということで、ここはね、意識をしておいてください。よろしくお願いいたします。はい。まあ、落ちてきたら4万7000ぐらいで、のロングインはあり、そこまで待てない方は分割ロングインをしていくのがベスト、ということですね。さっき言った3つの値打ちでね、よろしくお願いいたします。で、5万3000ドル付近までを狙っていくという形で見ていきましょう。はい、次行きましょう。次はこちら行きます。行っちゃいます。ビッツコインがキングならイーサリアムはクイーンでございます。キモお願いいたします。お願いいたします。いきます。はい。イーサリアムなんでございますけれども、ただいまの価格が4014ドル付近をね、推移しているような形になっております。で、昨日ね、強気雲の中に突入しそうだったんですけども、なかなかしきれずに、いくらぐらいまでつけてきましたかね。4時間足レベルで見ていきましょう。はい。あ、やっぱりね、長期の移動平均線、4時間足レベルの長期の移動平均線を実践としては抜けてないので、まあ昨日からね、私はずっと言っておりましたけれども、ロングインをねした方はまあいないんじゃないかなと。私もやっぱりこのね、イーサリアムに関しては4時間足レベルの、この長期の移動平均線上に乗っかってから、やっぱり短期並びに FX 関係はロングインをしていこうと思っておりますので、乗っかってから、サポートとして、転換を確認してから上にね、上昇を狙っていく。その上への上昇は、ここ、雲の上端値でございますね。雲の上端値。はい。今でも言う、今日一日は4400ドルが雲の上端値ですから、なんとか上がってきてほしいんですけど、ちょっと今はね、難しいかもなと。ビットコインも落ちてきてますし、ある程度ね、短い時間なんでございますけども、サポートラインもちょっと割れ込んでおりますので、ちょっと下げがね、注意しないといけないところになっております。ただ、その直下に4時間足レベルの雲の上端値、つまり4000ドル付近に雲の上端値がありますので、ちょっとした反発はね、まあ、狙っていけるかもねと。反発してきたとしてもちょっと限定的で、この裏タッチ、サポートラインの裏タッチぐらいまでの上昇が見られるかなと思いますけども、そこからまた押されてずるっと落ちてくる可能性がありますので、ちょっと今はね、落ち切るまで待った方がいい。ビットコインと同じように、落ち切るまで待った方がいいかなという感じで、そのまあ、値打ちがどこかって言いますと、3924ドルというところが、まあ、ある程度イーサリアムはね、意識されるラインでございますので、ここは、注意をしておいてください。はい。4時間だと、雲がね、支えになるんですけど、日足だと何もないので、3924ドルまでの下落はね、ちょっと今日は、想定をしておいた方がいいかもなと。サポートラインをちょっと割れ込んでしまいますので、ね、そこの注意はしておきましょう。よろしくお願いいたします。で、反発してきてからのもう一回、この、長期の移動平均線上に乗っかってからのロングインで4400を狙っていく、みたいな形でね、見ておくのがベスト。で、もしくは、この青いラインでの反発狙いの、ロングインはね、推奨でございますので、ここも、合わせて意識をしておいてください。はい。3924ドルは結構ね、こう見ていただいたら分かるようにサポートとして結構機能はしておりますので、ここはね、やっぱり守られるべきラインの一つなんじゃないかなということで、反発狙いは OK でございましょう。その際は、ある程度、利確は意識してね、行きましょう。100ドル幅ぐらいの利確は意識できるかなと。
いや60ドルぐらいですね、まずは一旦は。まあここで反発、うん、またまたそこを固めてきてからのぐっと上をね、狙っていくの流れになってくるかなと思いますので、まあ4000ドル、ないしはすぐすぐの反発でいくんであれば、下まで落ち込んできた反発を狙うんであれば3990ドルぐらいですから、1枚あたり70ドル、60ドルぐらいですかね、の利益が取れるようなフェーズになってくるんじゃないかなということで、ここは意識をしておきましょう。はい、次いきます。次はこちら、いきます、いっちゃいます。皆様の皆様の大好きなアルツのお時間でございます。私も大好きでございます。いや、お願いいたします、お願いいたします。いきます。はい、リップルなんでございますけれども、ただいまの価格が 0.914 ドル付近を推移しているようなね、形になっております。で、この通貨に関してはね、もう本当にね、力がね、弱いんですよね、リップルがね、本当に。ちょっとこうね、なかなかもたついて嫌な、億劫なね、相場が続いているので、まだまだね、上昇にはちょっと時間がかかるかもなーという感じ。まあ、特に大幅上昇に関して言うと。で、下のマックD線はね、右上がりでいい形なんでございますけれども、やっぱりこの 0.946 ドルで、頭を押さえつけられている。昨日抜けたんですけどね、夜中に。夜中にちょっと抜けてきたんですけれども、やっぱり買いが続かずにずるずると落ちてきているような状況で、またまたこの青いラインをね、割れ込んでしまっている状況なので、私も一応ね、昨日の夜中 FX をちょっとやったんですけれども、力が足らずにね、落ちてきて、0. どこだったかな、損切りラインは、0.4ドルだったかな、0.5 ドルを、0.9、ちょうどここです。0.95 ドル付近で入って、0.95 ドル付近で入って、0.4 ドルを割れ込んだら、損切りという形でしてたかな。ちょっと玉量多めに、ちょっと仕込んでいたので、まあ損切りに引っかかってね、損失がちょっと出たような形にはなったんでございますけども、まあちょっとここはね、しょうがないということで、まあまあまあ引きずってもどうしようもないのでね、またまた、考えをリセットしていきましょうということでございますね。で、ごめんなさいね。で、日足を見ていただくと分かるように、日足の雲がね、ちょうどこの右側にいますので、今日あたりどっちに行くか、もしかしたらこれね、大幅に下落をずるーっとしてくる、ずるーっとしてくる、この、いいですかね、弱気雲に沿ってずるっと落ちてくるね、可能性がありますので、ここは注意をしておきましょう。そうなると 0.8 ドルぐらいまでずるっとね、こうね、目指して落ちてくる可能性が、これはまたまたありますからね、そこは注意でございましょう。 OK ですか。で、あとは、もしね、上にグッと持ち上がって 0.946 ドルを超えてくるような動きがまたまた出てくるんであればね、1ドル付近を狙っていくような大きなね、動きが出てくる可能性がありますので、逆にそっちには期待をしていきたいところでございましょう。今ちょうどね、雲が細くなっているので、まあ、抜けさせるためにはいいところ、ここ下に潜り込んでしまうと、やっぱり弱気雲が分厚いので、なかなか抜けるのにね、時間がかかる可能性がありますので、なんとか今日あたりでグッとね、上に突破してきてほしいところでございましょうね。で、4時間足レベルで見ていくとこんな形。はい、一応今ね、下支えとなるのが強気雲の中に いまして、この下探知と4時間足レベルの移動平均線がちょうど被っているような状況になってますから、ここでのサポートにはね、期待をしていきたいところでございましょう。 OK でございますか。もしそこをだから割れ込んでしまうと、ずるっと0.8 ドル付近まで落ち込んでくる可能性がありますので、ちょっとリップルはね、大幅下落に注意で、大幅下落にね、注意をしておくべきいいところでございますので、ここはね、よろしくお願いいたします。はい、次行きましょう。次はこちら、エーダコインをね、見ていきます。はい、ビットコインちょっと落ちてきましたね、またまたね、行きます。はい、エーダコインなんでございますけれども、ただいまの価格が、行きますよ、 1.494 ドル付近を推移しております。で、この通貨に関しては今ね、ちょうど、レジスタンス、レジサポ転換線という状況になっていたこの青いラインでございますね。この青いラインは、重要なラインとして押さえておいていいでしょう。まあ、レジスタンスの威力の方が結構大きいところですよね。そこから抜け終わった後のある程度、まあ、大幅上昇の起点となる場所でもございますし、やっぱりある程度ね、守っていきたい勢がいるでしょうということで、このラインをとにかくね、今、突破してきてからのサポートとしてもう一回転換しようとね、しております。で、ですから、今、エーダコインに関してはロングチャンスとして、はい、捉えておいてもいいんじゃないかなという感じ。ここ足場をちょっと今固めているので、ロングインをしていただいて、目標価格は、はい、今の直上雲の下探知 1.75 ドル付近までの上昇が調子が良ければ、ワンチャンありますよと、今日中に 1.2 ドルぐらい、上昇してくる可能性があるので、ここは期待をね、していきたいところでございましょう。でも今ね、あのビットコインもちょっと下げ基調なのでね、なかなかロングインで入るのは怖いと思うんでございますけれども、今ちょうど、支えが入るべきライン、レジサポ転換線になり得る可能性のあるライン上にいますから、ロングインのチャンスとしてね、押さえておいてもいいんじゃないかなと。で、あとはこのね、サポートライン、ここも一応バチッと効いてくるような形にはなりそうなので、ちょうどその上にいるんじゃないですか。そうですね。ですから、ある程度押し目買いのチャンスネイチとしても意識ができるんじゃないかなということで、ちょっとロングインをね、してみても面白いかもしれません。はい、もしこのラインを割れ込んだら、だから、すぐもう直下ですよね。
うん、そうですね。1.45 ドルぐらいを割れ込んだら、実践として割れ込んだらもう損切りをしていくみたいな形で見ておいてもいいかも。1.45 ドル付近を割れ込んだら損切りをしていくみたいな形で見ておいてもいいかもしれません。はい。短期並びに FX ではロングチャンスとの場所として捉えておいてください。はい、次。まあ、出来高も結構グッとね、4時間足レベルですけど、上がってはきて、ずっと上がってはきておりますので、ちょっとね、直近で本当に大きな動きが出てきてもおかしくないですよっていうのは意識をしておきましょう。はい。そして今日の最後ですね。今日の最後は、キープを見ていきましょう。キープ。うん。どこにいるかな、タラタタラタタタラタタラタタということでございます。キープ見ていきましょう。はい。どこでしょう、どこでしょう。通り過ぎてしまいました。いました。行きましょう。行っちゃいましょう。はい。キープなんでございますけれども、ただいまの価格が 0.7 ドル付近をね、推移しているような形になっております。で、この通貨に関しては、まあ、冷やしレベルで言うと、MACD 線ゴールデンクロスを起こしていていい状況なんでございます。そして、見ていただいたらわかるように、そこね、うん、まあ、安値はね、0.58 ドルで一定値。で、高値を切り下げている、いわゆるディセンディングトライアングルを形成しておりまして、うん、からの上に今ちょうどね、ブッと、ブリッと、ブレイクをね、している状況でございます。はい。ですから、これはね、ちょっと、チャンスの位置にはいるんじゃないかなということで、意識をしておいてください。こういった形。一回抜けてちょっと力強さが出てきたんですけど、またね、ビットコインの下落に伴ってちょっと落ちてきましたけれども、まだ高値を結んだライン、このディセトラの高値を結んだラインは、一応ね、サポートとしてはまあ守っている状況にはなっておりますので、こっからのちょっと反発上げにはね、期待をしていきたいところでございましょう。ちょっとごめんなさいね、コロコロ動きまくって。で、一応上昇として見ていけるのが、ここ。はい。0.8 ドル付近までの上昇は、ワンチャン見ていけるんじゃないか。うん。この雲がね、やっぱりありますので、雲がありますので、ここからぐっと上がってくるんであれば、0.8 ドルぐらいまでの上昇はね、見ていけるかなと。で、損切りをするんであれば、もしね、落ちてきた場合の、損切りをするんであれば、やっぱりこの高値を結んだラインを下に割れ込んでから、つまりちょっとかなりね、細かいトレードにはなりますけれども、まあ、ちょっと余力を残して、例えば 0.65 ドルを割れ込んでから、まあ、もしくはこの中期の移動平均線を割れ込んでから損切りをしていく。まあ、もしくはもうちょっと見れるんであれば、うん、この青いラインをね、割れ込むまではある程度見ていこうかなという形でもいいかなと思います。ここは結構サポートとしては硬いので、割れ込んできてもまた反発してきて戻ってくる可能性がありますので、ちょっとね、玉量を落として短期並びに FX ちょっとかなりね、広い範囲で耐えきれるようにしておけば、ある程度 0.58 で支えが入ってぐっと反発してくる可能性があります。さすがにこの青いラインを割れ込んでしまうと、ちょっと損切りをしないとね、まずいかなというふうに思いますので、まあ損切りラインは 0.58 ドル付近でいいかなと思いますよ。うん。ですから1枚あたりちょっと10円ぐらいの損失が出てくる可能性がありますので、けれどもそこはね、注意しておきましょう。 0.58 を割れ込んだら損切りで、目標価格は 0.8 ドル付近、という風にね、捉えておくのがベストということで、よろしくお願いいたします。まあそれぐらいでございましょうかね。うん。強気雲のね、が発生してきておりまして、その上をね、推移していくような形で、ずーっとこうでグリーッと行くような形にも見えますので、そこはね、期待をしていきたいところでございます。はーい。それではね、本日の第一部の配信は以上となります。そしていきましょう。チャンネル登録者様がなんときます、なんと10,380名の方に登録していただいております。ありがとうございます。皆様本当にありがとうございます。皆様の高評価であるとか、あとはコメント等ですね。こちらが要因でやっぱり YouTube のおすすめに上がっているのかなと。そして、Twitter 先ほど見ていただきましたけれども、今ね、5000名様をもう突破しているかなり大きなね、Twitter になってきております。はい。私目標、来年必ず1万フォロワー様行きたいと思っております。Twitter の方は1万フォロワー様行きたいというふうに思っておりますので、ここもしよろしければ、皆様ね、こちら、うん、ビットマン TV のツイッターが、皆様の、うん、まだね、知らない方のもとへね、こう、知っていただけるような形になるような、あちらでございます。リツイート、並びに、いいねボタンをね、ぜひともしていただければ大変嬉しい限りでございますので、ここはね、ぜひともよろしくお願いいたします。はい、それではね、本日の第1部の配信は以上となります。第2部の配信は今日のね、また夜、うん、11時ぐらいにはね、配信をしていきたいというふうに思っておりますので、それまで楽しみにお待ちください。それでは、第2部でお会いしましょう。では、バーイ。チャッ。